それでは聞いてください。川崎鷹也さん、魔法の絨毯。くだらないことで笑って、何気ない会話で泣いて、一つ一つの出来事にしおりを挟んで、忘れないように、なくさないように、アラジンのように魔法の絨毯に乗って迎えに行くよ。魔法は使えないけど、お金もないし力もないし地位も名誉もないけど、君のこと話したくないんだ。ありがとうございます。仮にどんな恋を重ねてさ、どんな人と笑い合ったか、一人で考えて勝手にへこんで眠れない夜を過ごしてさ、仮に雨が降ってびしょ濡れになって、もう僕が迎えに行くから、笑って泣いて見つめ合って、抱きしめ合って愛し合って、ちぎりのように魔法のランプから出て、笑わせるよ。魔法は使えないけど、お金もないし力もないし地位も名誉もないけど、君のこと守りたいんだ。アラジンのように魔法の絨毯に乗って迎えに行くよ。魔法は使えないけど、お金もないし力もないし地位も名誉もないけど、君のこと、oh, oh, ジーニーのように魔法のランプから出て笑わせるよ。魔法は使えないけど、お金もないし力もないし地位も名誉も何もない、だけど君を、oh, 守りたいんだ。川崎鷹也さんの魔法の絨毯という曲でした。ありがとうございます。